さあ、e フットボール2024やっていくんですけれども、今回はですね、12月の7日からですね、シーズンが3に変わりまして、新たなモードマイリーグというモードが出てるので、これを始めていこうと思います。まあ一応ね、これマスターリーグなんかなってちょっと思ったんですけど、どうなんだろうね。まあそれもやってみればわかるでしょう。ただ使うのがドリームチームっていうことで、最初からめちゃくちゃ強いチームになると思われますと。マイリーグで使用するチームをこう選択してください。だから交渉とか多分ないんだよね。うん。で、おすすめのチーム。あ、チームが所属してるリーグを使うってことは、あ、J リーグある。J2 まであるの。へーへーへー。これなんだ、タイリーグ。へえ、そんなんあるんだ。ちょっと待ってよ。じゃあここはもう、イングランド2部だったらこれ1部に上がんのかな。そんなんプレミアリーグねえやりたくない。で、うわ、どうしよっかな。エバートン使う。いやでもさ、三笘がおるさ、ブライトンにしない。ブライトンで行こうよ。で、選手はドリームチームだから、どうなるんだろう。さまざまなチームと競いながらシーズンを戦い抜きましょう。マイリーグポイントを有効に使おう。ほう。シーズン中に入手できるポイントを活用するとシーズンを有利に進められる。チャレンジを達成。ほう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 。マイリーグポイント1万。はい。で、あ、レンタル選手があるじゃん。これちょっと面白くない？ポイントを使ってレンタル選手をって言ってもさ、今のチームがこれだからな。はい、今のチームこれなんで、もうすでにめちゃくちゃ強いっていう。まあでも、とことん強さを追求していけばいいから。で、そうだ。あ、そういえばさ、あれ AI のレベルってどこで変えれるの？まあまあいっか。ポイント交換、レンタル選手、マイリーグアイテム。ほうほうほう。あ、これ、あ、そういうのがあるんだ。キック99、よくわからんな。レンタル選手、ルークショー、シュロッターベック、メンデス。ああ、めっちゃいる。ん？結構いるね。待って、大迫とかいなかった今。三笘。あ、これブライトンの選手を、なるほどね。はいはいはい。出場可能試合10。こんな人いる？誰だ？ごめん、わかんないわ。虫やら、虫やらいいんじゃない？でも、トップ下か。あれ、でも右とかじゃなかったっけ？虫やらって。違うか。シュロッターベック借りる？ 4800 も使っちゃった。シュロッターベック借りて、これ第一節行ってみようか。あ、すごいね。ちゃんとしてるじゃん。あ、しかも戦績も見れるし。クリア条件2点差以上で1勝しよう。あ、レベル？これね、全部レジェンドで、どうしようかな。いや、レジェンドで行きたいよな。いや、あまりにも負けるようだと変えたくなるけど、これレジェンドで行くわ。せっかくなんで。さあ、ルートン W0。まあちょっとこれね、なんていうの？紙データじゃないんで。
当然ね、こういう感じになっちゃうけど、まあ、この辺はいいでしょ。じゃあちょっと一試合行ってみようか。言わずと知れたフットボールの母国イングランド、世界最高峰のジーコ勝者となるのは果たしてどのクラブでしょうか。この演出も注目を集める初戦です。初めてじゃない。この時間はブライトン対ルートン、こちらをご覧いただきます。なんかようやくいいフットボールがちょっと始まった感じが。ホーム、あ、ファーストってこれ白なんだ。で、いやブライトンだから三笘扱いたいとして、チーム、あ、これ選手、あ、でも選手変えれるか。リバウドがベンチにいるっていうこのヤバさね。ロナウド使おうよ。で、ここに、さっきゲットした、あ、シュロッター入ってね。まあ、入ってないならまあいいわ、これで。で、右クルセフスキでよくない？で、ギュンドワン。はい。これでいいっしょ。いきます。おー、なんか演出が、あ、これマスターリーグでいう監督の立場になってない？ジーコ。まあ、キャプテンなんだろうね。はい、なんか始まった。おー、で、相手チームもちゃんとやってくれるんだ。はい、はい、はい。いい感じじゃない？なんか始まった感じがするよ。本日のゲームはエスタディオ・ヌエボ・オリウソで行われます。なんてったってこれがいいのが、全部あれだよね。AI 戦っていうことだよね。だからこうやってオフラインでずっとやってる人に対してもちゃんとそういうモード作ってあげるよっていう。まあそれがね、マスターリーグが一番いいんだけど、まあこういうやつもね、作ってくれるんであれば全然やりますよっていう。ありがたい。さあ、サッカーの母国の覇権を争う戦いがついに始まります。なんかいい演出だね。朝は改めて説明するまでもなく、世界でも指折りですからね。さあ、せっかくならブライトンを使おうと。テクニック、パワー、スピード、どの試合を見ていう感じで。実力も拮抗しているので、タフなゲームが多くて見応えがあります。まあやるならね、どうせやるならプレミアリーグが一番楽しそうだし。タイトルを取るのは非常に難しいリーグだと思います。さあ、ブライトンのメンバーこんな感じです。ジーコがいると、ちょっとじゃああれかな、メンバーもちゃんと考えて背番号とかも、ムバッペとかがベンチにいるっていうこのヤバさ。さあ行ってみようか。しっかりポストプレーができることですよね。よし、行くぞ。レジェンドだからね、普通に強いでしょ。補うことができますけども、ワントップはやっぱ全てのことができる。普通に杖、ね、はい、プレッシャーが半端ねえ。だいぶ動画外でもやってるんで。いや、北澤さん、今日はなんとジーコが出場していますよ。来た、もはや説明不要のスタッフコーラーだと思うんですが、どんなプレーに注目しましょうか。そうですね、パスは惜しい、素晴らしいんですけども、ね、相手を引きつけて集中プレーにも注目ですよね。なるほど、普通に敵杖でな。なればなるほど、マークも厳しいですからね。そうですね、厳しいマークの中でもアシストやシュートを狙ってきますからね。はい、やはり彼を危ない。いや、いきなり決められたか。まあ、実際多分レジェンドって数回しか勝ったことないんじゃないかな。簡単にゴールを割らせません。クリア。おお、いや、歯ごたえあるじゃ。待て、いや、いや、レジェンドバリクソ強いぞ。落ち着こう。立て続けのゴール決めてきました。せっかくならレジェンドでやるって言ったけど、やられてしまいました。来たよ、すぐ返すよ。おら、いや、くそ。さあ、
きなりの2失点はかなりきついんだけど、諦めない。おスペースウェブ、これ以上失点はしたくない。危ない、危ないところでしたが、ナップ。この辺の駆け引きはやっぱり見ていてワクワクしますよね。ファール回しもらっていく。ここはファールです。いやちょっとこれ狙う、幸運にも注意に終わりました。狙っちゃう。ギュンドアン、これ狙えなくないと思うんだ。ほらどうだ、うーさすがに。パスで繋いで攻め込んでいきます。危ない。そう、さあここでカウンター。バークリー落ち着いて、前を向けるか。いやそこうめうめうめ、あぶね。まずい。ボールが上がる。アウトまで来た。いやーガンドボールを押し込んで、やべ、いいゴールでしたよね。シュート。いやちょっとこれレジェンドと、どうなるま、あぶね。レジェンドとスーパースター違いすぎんか。ここで前半が終了しました。完璧だな。前半終えて3対0。いや完璧すぎるな向こう。前半うまく乗り切れなかったように見えました。こっから3点取るのかなりきついぜ。いやうめえんだよな。ルートン、カウンターを仕掛けていきます。裏へのスルーパス、うめえんだよな。さあ右へ預けてクロスを入れる。おっとやば、よし、つなぐ、つなぐ、アレハンドロ・バルデからクリスティアーノ・ロナウド、クリスティアーノ・ロナウド、つなぐ、つなぐ、決めろ。なんでポストやねん。マジか、完璧な流れだったんだけど、あの完璧な流れで点が入んねえか。おう、3失点してますからね。残り時間で追いつくには強豪といえどもなかなかないの高いですからね。よし、まだゴールもないですからね。よし、スルーパスを出す。クロス、ロナウド、よし、オッケー。よし、まずロナウドが1点を返していくと、さあ追いつくことができるのか。あと2点でどう。マイリーグ初ゴール、クリスティアーノ・ロナウド。ヘディング、崩しでしたね、無知のようなヘディングだった。今が決まりましたよね。もう一つ前に行きたい。人数かけてくる分、うわーこいつ。よしナイス。さあリザラズが奪って繋いで、オッケー、リザラズが行く。ここは対応します。リザラズ、オフェンスでも貢献度の高いサイドバックです。いやー待て、カボレ、待てスルーパスを狙う。よくつなぐな、おい、よくつなぐな、おい。ベリンガム、つないで、さあ、ポジション切り替え、さあ、持っていく。クルセフスキからクリスチャーノ・ロナウド、三笘、あいい展開ですね。ダブルタッチ、どうだ。うわー、くそ、ジーコに渡したけど。さあうまいですね、ディマリアからベリンガムのところな。ちょっと今日ベリンガム何もできてないんじゃないか。ショートコースがなかったんじゃないでしょうかね。前出る、リバルディオルからジーコ、あっ繋いで欲しかった、繋いで欲しかったな。一個左ムバッペンとこ、いやーくそー繋げねえか。あ終わった。いやレジェンド強すぎる。ここで終了を告げる長い笛。ちょっとこれはね、開幕戦でしたが勝ち点ゼロのスタートになりました。ちょっとこれ北澤さん、試合の総括をお願いします。ちょスーパースターで行かせてもらうわ。まあ初戦を落としてしまいましたけど、はい、ということで2試合目はまああれだ、スーパースターでやっていこうと思います。なのでここレジェンドをスーパースターに変えて
いきます。多分このパートで2試合目かな。うん、ちょっと日を分けてやってるんでどうなってるかわかんないけど、まあ1パート2試合っていうセオリーは変えたくないので、はい、まあスタメンだけどムバッペ右でしょ。ムバッペ右でメッシ使ってみる。うん、これでいいかな。あ、さあファンダイクはどこ行った？あ、ここにいるわ。ファンダイク使って、まあこれでいっか。はい。じゃあ行きましょう。クリスタルパレス戦。いやー負けれんよマジで。なんか。チャレンジで2点差以上で勝つっていうのもあるから、ちょっとこれは負けられないよね。まあ、まずはこのマイリーグ初勝利を目指してねやっていきたいところだけど、さあちょっと野菜ジュースを飲みながらしっかりとやっていこう。さあ行きましょう。メッシを使っていくと、そして相手はスーパースターだから、さっきのレジェンドよりはマシになっているという感じだよね。危ない、よし奪う。こう繋いで繋いで繋ぐ、右サイドベリンガムからのまずファーストハーフ見ていきます。繋いで、ムーバッペンと欲しかった。ルーカス・マルティネス、ルーカス・マルティネス、バルデ、積極的に攻め込んでいる印象。さあバルデンとこ、守備陣クリアの対応です。三笘、ボール取れないか。アンデルセン、ここからですね。ここはボールを取っていくと。よし、ファール、もらえねえか。落ち着いてここは対処していく。いや、よくつないできたな、おい。すげえぞ。縦一本。これは、よくないね。メッシを使う、つなぐ、三笘が決める。さあ来た、よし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 、今の完璧だったな。さあ三笘が動きのある展開になりましたよね。マイリーグ初ゴールと。いいね。いや今のとこね、メッシが縦になってで後ろ、素晴らしい。サイドバックの裏取ってさ、さあここしっかり守っていきたい。プレッシャー、いや、自分で行く、裏へ届く、いやボールを受けて、危ない。おっと、危ない。つなぐ、さあ三笘、フェイント、メッシ、三笘からメッシ、メッシ、どうだここは。厳しいチェックが入ります。いや、これはいい守備です。ちょっとアイデアがないな。クリアって感じです。から右へ。一人戻って。ウィリアム・ヒューズ、ここで前を向けるか。よし、まあ、よし。まあここは前半1対1と。だいぶタイトだね。先制点を奪われた後、相手にペースを握られる前にすぐに取り戻した。こういった意識の切り替えができるっていうのは大きいですよね。いやー。三笘サイドがだいぶ好調だから、
前半は1対1の同点で終了しています。左サイド後半ゲームこれえぐりたい、えぐってメッシを使いたいんですよね。メッシ君使いたいんだけど、さあ一気にカウンター抜けてくる、このボールを OK、ボール奪う、ジェフェルソン・ベルマン奪った、このボールは繋がりません。さあここはベリンガム、メッシファールもらっていく。いやこれジーコかメッシかで狙っていい気がするぞ。さあ狙っていこうか。およそ30メートルというところです。まあ距離はありますけどもね。いやこれやっぱジーコやろ。こう完璧すぎる、完璧すぎる。試合をひっくり返します。このフリーキック完璧だったことない。これは素晴らしいゴールでしたね北澤さん。いやもう素晴らしいの一言ですよね。いやあの位置から決めていこうという意識の高さ、これさそれを決めてくるキックの質、もうカーブですね。めちゃくちゃナンバーテン取れんところでしょこれ。ここきつ良すぎやろ。落ち着いて対応いいよ。あ、うん、まあいいでしょう、いいでしょう。いやそこのダイレクトジーコ右の、三笘こぼれ球ジーコ、OK、ナイスファンダイク縦、メッシのところ、惜しい。ムバッペ、ムバッペがファールないのか。ジーコ打つ、残ってる。ここはコーナーキックをもらっていくと。素晴らしい対応、すごい反応ですね。さあさあさあ初勝利へ向けて、とりあえず今リードしてるけどファールでジーコどうする。さあどうだ、ギュンドアンジーコかー、ジョーダンが言う、今日の試合でアシストを記録しています。ムバッペがかわされて、ナイス、ベリンガム。ムバッペ、ベリンガム、ブライトンは残り時間が少なくなってきましたが、ギュンドワン。このまま1点のリードを守りきれるでしょうか。つなぐ、つなぐ、後ろ、ジーコ。ボール奪いに行きます。三笘のとこ、さあちょっと選手交代をしないといけないんだけど、ボールが全く切れない。最後しっかり試合を締めたいですよね。待て抜けてく、待て、奪った、ファール、よし、ここは時間を使います。よし、落ち着いてベリンガム、ムバッペ、割りたいとこですよね。そうですね、いやムバッペが抜ける、集中したいですよね。このまま勝ちを来た、パスして、シュート、わっくー、エベレキエーズからエドワール、待て待て、落ち着け落ち着け、ジョーダンが言うへ、ジョーダンが言うからエドワール、ナイス、勝ったかな、よし勝った、よかった。いやちょっとだいぶ狭苦しいゲームだった気がするけど、白熱のライバル対決でした。いやよかった。さあ試合が終わりました。ブライトンとしてはやっぱり今日のゲームには三笘、ジーコというキーマン2人が選手もサポーターも決めてくれたと。あーいい試合だった。はい、はい、ということで、まあ、この2試合で今回終わろうかな。後半はシュート打たれてないね。うん、よかったよかった。また次回です。お疲れ様でした。北澤さん。